街角に流れる歌声に誘われて、今夜も夜の扉を開けるのだ。よし、今夜はこの店にしよう。人生酒場、歌は世に連れ、ままに連れ。乾杯。の人生酒場は明石市にあります飯伏さんにお邪魔します。ゆかこママ、一つよろしくどうぞ。ちょっと硬くなってんじゃないの？大丈夫？普段のままじゃないな、これ。普段のままじゃない。もっとグーッと上げて、グーッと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 。ちょっとひとみちゃん、はい、このお店のね、情報お願いしますよ。はい、うん、ホステス開業、お弁当屋さん開業。なんだそれ、まあ、どういうのホステス開業、お弁当さん開業っていうのは何？お店してて途中で一回やめて。どっちのお店？最初はスナックです。スナックやって、ああ、途中でお弁当屋さんしてて。なんでまたお弁当屋？お母さんがちょっと亡くなって、そういうことで、そのままついでお弁当屋してて。あ、お母さんがお弁当屋やってたの？そうです。へえー、ついでやってたんだけども、あれ、まあ、やっぱりこっちの方が性に合ってるから、うん、と思ってこっちに変わっちゃった。まあ、でもまあ良心的でやって、はい、でも性に合ってたっていうのがね、なんだろうね。いや、お客様と出会いですね。絶対出会えへん人と、はい、出会って、うん、ここで話ができて、うん、嘘みたいな感じ。それがめっちゃ嬉しい。一番嬉しい。好きなんだね。好きなんです、ね、そういうのがね。さあ、続いては、はい、はい、皆さんがね、喜ぶ唐揚げです。はい、あ、お弁当屋時代の唐揚げです。あら、多分7個ぐらいとかあって食べれると思います。うめ、ありがとうございます。うん、おいしい。味付け、衣がいい。一日は絶対つけないね、なんぼ少なくても。あ、そうなんだ。3日目が一番おいしい。ああ、うん、ママの夢は何なのよ、うん、もう元気に明るくですね、もうそれだけか、うん、まあそうだよね、うん、健康であることが一番ね、うん、まあ、お酒とは程よく付き合って、うん、はい、今日もっともっとね、年配のママがもういらっしゃるから、そこで行って元気かなって見に行くんですよ。あ、そうか、すんごい面白い。それが横綱いるけど小結びぐらい。そうですね、小結びまでやね、もうまだ。あ、いいじゃない、うん、金星取れるんだから小結びだから、ね、そうだよね。そうだよ。許さない今日の鍵の前佇み、僕の私は祈る言葉さえなくしてた。なんか好きな歌なんですよ。なんか好き。お母さんも好きやって、お持ちであったりとか。そうだね、あの頃はね、やっぱ一曲一曲が重いよね、俺たち。じゃあ、ママ、こちらよろしくどうぞ。ありがとうございます。はい、私の町、岐阜堂々とゆかこ行く、ナイス岐阜でございます。ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあね、ありがとう、頑張って頑張って。どうしようか、今度は。ああ、ここ、わあ、そこか、行きましょう。俺もね、ここ行こうと思った。やっぱり行こう。